節目を迎えると願うことがあります。楽しい時間だけを思い出にしたい。歌ったり演じたり笑ったり、楽しい記憶だけが思い出に残ればいい、そう願います。それが無理なことは知ってはいるけれど、でもその時間が少しでも増えると嬉しい。泣いても辛くても一人ではない。進め、私たち。明けましておめでとうございます。乃木坂46